さて続いての曲は航空自衛隊創設60周年記念曲青空をお聴きいただきましょう。この曲は2014年に創設60周年を迎えた航空自衛隊を記念し、航空中央音楽隊に所属する和田氏二等空曹が作曲しました。トランペットのファンファーレで華やかさを、ドラムマーチで力強さを表現し、航空自衛隊の精強性を表現しています。それではお聴きください。青空です。いただきました。ここで少し航空自衛隊について紹介をさせていただきます。航空自衛隊にはさまざまな職種があり、全国の航空自衛官がさまざまな職種の任務についています。その中でもここ芦屋基地に所在する部隊は、戦闘機を操縦するパイロットの育成をする第13飛行教育団、事故や災害の際に救助を行う芦屋救難隊、飛行訓練や基地の機能に影響を及ぼす気象情報を収集伝達等を実施する芦屋気象隊などがあり、さまざまな職種の隊員がここ芦屋基地で日々任務を行っています。
芦屋基地では他にも消防や警備、給食、車両整備など広報業務に関する教育を行う第三十科学校があり、多くの航空自衛官がそれぞれの職種の知識や技術をここで学び、全国で活躍しています。もっと詳しく知りたいという方は防衛省航空自衛隊のホームページまたは芦屋基地のホームページにぜひアクセスしてみてくださいね。ちなみに私たち西部航空音楽隊のもホームページがございますので、なんかイケメンの隊員がいるなと思ったらちょっと検索してみてください。